はい、皆さんこんにちは、カタリウムのカタリです。あやさんと行くスカイリム、今からだって楽しめる、続きやっていきたいと思います。本日もあやさんよろしくお願いします。お願いします。なんかね、ちょっとテストしたらもうすぐ戦闘というところで終えてたみたいなので。そうでしたっけ？もっとなんか安定した場所でセーブした気がする。橋の上みたいなとこで、あ、ここだ、ここだ、ちゃちゃっと入っちゃえばいいんだね。出ないと無限脇みたいな感じだったんだ。ここでちょっと回復するの待ってみようかな。で、何やってたんでしたっけ？ブラックリーチで辞書を書き換える。辞書を書き換える。はい。そうですね。で、もうちょっとでつくんじゃないかなというのは嘘。うん、なんか全然嘘だ。本日で行くかどうかさえ危うい。うん。これ多分建物のマーカーですね、これは。まだまだ遠いですこれ。最近あのペイデイとか、ね、オーダーランズとかやってるじゃないですか、ね、あれで結構なんか FPS の操作に慣れてきましたよ。シフトだやっぱちょっと違いますね。うん、例えばシフトダッシュあるじゃないですか、ええ、あれ前できなかったんですけど。シフトダッシュ、シフトダッシュ、どこから来ました？シフトダッシュ、あれシフトでジャンプ、あかん、ガンダムはそうです。任せてる間回復しよう。いや、え、でもシフトジャンプはデフォルトですよ。そうですよね、デフォルトですよね。私全部変えちゃった。ああ、あのガンオンと同じ。出会えてやっぱね、迷っちゃうんですよね。ただでさえガンオンが慣れてないのに。シフトダッシュはなかなか最近できますね。ジャンプもなんかスペースじゃないとできないくなってて、いつの間にか。いや、ガンオンと同じにしたんですよ、一回。ええ。そしたら、ダッシュしてるのにジャンプしちゃうっていう。ああ、なるほど。うん。逆に。逆に。こっちみたいだけど、こっち、やっぱ、こっちですね。なんか広いんだけど。ここ名前なんて言うんでしたっけ、この部屋出てませんでしたっけ。あ、議論の間か。あ、なんかもう近いんじゃん、もしかして。そう、あ、いや、さっき通り過ぎましたよ。うんうんうん、ここ通り過ぎたけど、まあ近いって言っても多分そっちの方にあるっていうだけで。あ、ブラックリーチだった。ブラックリーチじゃ言ってもしょうがない。火中に舞う第6章魔術。魔術そうだっけ。結局何もないの。ブラックリッチに戻るってだけ。そうですね。そうだね。じゃあ、うん、やっぱ向こうへ行きますか。いや、まだですね、これは。まだまだまだですね。たまたま
そっち行けっていうだけか。じゃあセーブしていきますか。あれあれって感じだね。外出ましたけど、ただこっちが本筋なんだね。これ宝箱じゃないの？違いますね。そのあ、そっち、そっちかな。どっちだ。そっちか。一応向こうへ行けとはなってますけどね。うん。ここは元に戻る。時効の間って言ってないよね。ここ部屋いっぱいあるんですよ。いっぱいあるね。長いんじゃないですか、これまともにやってったら。入ってないよね、やっぱ入ってないですね。まあ宝箱あるぐらいかな。というか、これ敵じゃないの？誰？こっちだ。何か聞こえました。しつかい敵です。うわぁ、あ、死んでる。いた。お前は終わり。いい教訓になりましたわね。あれ、生き返らせたのか。痛くなってるわ。気持ち悪いんだけど。何声ばっかりで。そっか、そっち聞こえないんですよね。全然聞こえないですね。うわーって感じの。うわーって時々言うんですよ。あれ、何もないじゃん。甘くされるよね。うわー。結構似てると思うんですけど。何もないね。行きますか、じゃあ。ちょっと出て。何もないですか？ないよね。いや、そのさっき檻みたいなのあれですね。あ、そっちそっち。あ、これだ。みたいなところ。そこか。机みんないたけど、何もないよね。お、まだ開くのか。ちょっと、セーブして。なんかいるの？誰だ。召使い。泣けちゃダメでしょ。お、これまた外行くだけ。ブラックリーチって書いてあるんですよね。ブラックリーチだもんね。もっと戻っちゃう。どこだこれは。外は敵だらけっぽい。ハルメルのブルーンで、ブルーンで。降りられないですか？降りられますね。うん。ポンプ施設とかあるみたい。受講の間。こっちからか。
なんだこれ、なんか偉い人が座る、ただ座る椅子じゃないですか。なんだこう、休憩する場所じゃないの。なんか偉い人が座る展望台みたいな。なんだよ、休憩の場だこれ、座るとこだ。あーやばい、これボーダーランドだと落下、落下しがないんですよ。落下しがない、あのまま飛び降りれんの、うん、そう飛び降りる。癖で降りちゃうかもしれない。、うん、一瞬飛び降りましょうって言いそうになった。ゲーム違ったって。思考の的、議論の的、ポンプなんとか物質。とりあえずセーブして、素直にこっちでいいのかな。外ですかね、これ門の、うん、行くとこあっちだな、あの道を行けってことかな。うん、ちょ待ってよ。このゲームは飛び降りても大丈夫なんだっけ。あー、あった。まずゲームの確認をしないと。あれですよね、武器を手に入れたところで終わったんですよね。武器手に入れたっけ、ボーダーランドの方は。あ、ボーダーランド、ボーダーランドは武器手に入れて、その先ちょっとなんかボス戦みたいなのちょっとやりました。あー、でその後にもう一回武器手に入るタイミングがありましたよね。目を回収して、あー、そうかな、あれ、あ、いいのか。ザー君と違うのが出てきた。で、その後なんか崖みたいな広がってるんですけど。そうなんですか。うん、落下種はないですよ。飛び降りなきゃいけないんですけどね、結局。これどうでもいいか分かんないな。光る。正解っぽいな、これ。あ、ここだ、ここ、ここ、ここです。ここですか。この球体がそうですよ。あー、いかにもって感じですね。逆に来たっぽいな、どう。
一緒なせいもあるんですけど、うん、宝箱のこじ開け方一緒なんですよね。鍵開けて、うん、ロックピックで。そうそうそう。まあヘアピンなんですけどね。うん。ロックピックとか。でもやり方は全く一緒。おお。それはそれでいいですね、なんか。うん。で、なんていうの、マウスとキーボードの操作方法まで同じなんで。おお。で、やりやすいっちゃやりやすい。うん、うちに部屋もあるじゃん。そこ出口じゃないですか。あ、違うのか。あ、やっぱ出口ですか。ここから出れるっぽいですね。敵は出てこないね。そうですね、スカイリムってなってる。じゃあ行ってみますか。ガラスだよね。ガラスですね。落ちるって。もうボタン操作だけなんですけど。これ何？ボタン操作いろいろあるの？いろいろあるみたいですね。もう覚えてないですね。適当にやったんで。ボタン押すとなんか動く。青。青。ボタン押す順番あるな。順番ありますよこれ。動きますそれ。動いてないですね。あ、取っちゃった。こっちは操作できないんだ。説明書とかもらえませんでしたっけ？もらわないか。ないよね、もらってないよね。それキューブ外してみたらボタン復活しませんか？あ、出ないか。出ないですね。あれ左側に、あ、そう、はめられる。あ、なんか玉みたいなのあんのか。何もな、それまだだな。まだですね、確か。もしかしてどっかまだ行かなきゃいけないとこがあるのかな。クエストあります。これとこれは一緒ですよね、確かに。いや、清掃の書なんで違いますね。これは違う。霊魂の確認、辞書を書き換える。
調べてくれてます。調べてます今。音がする。あれこっちだけだと特にないな。竜を手に入れるっていうのは光らない。スイッチの右側に自転保管庫がありますね。これね。はい。で、それを作動させる。で、右から2つ目のボタンを押せなくなるまで押す。これを。はい。押せなくなるまで押すらしいです。お、こっちが押せるようになったら。はい。でも押せなくなるまで。いや、押せなくなりましたよね。まだ。あ、押せるよ。あ、じゃあ押せなくなった。うん。なったけどここが、はい、でなりましたね。で次に右のボタンを押すと辞書が光り、左から2つのボタンが押せるようになる。おお。おお。出ました出ました。はい。で左から2番目のボタンを何回か押すと左のボタンが押せるようになるので押す。なんかすごい展開されてるぞ。全く意味がわからないですけどね。あ、面白くなった。はい、セラーナ邪魔。で、左のボタンを押すと装置の中央が開く。あ、閉じちゃった。え、押しすぎたんじゃないですか。いや、今何もしないの。これでもう一回押してみるか。はい。で、左のボタンを押したら。辞書が開くらしいです。あ、装置が開くのか。まだ左のボタンを押してないんですか。左のボタン、あ、押せるようになった。はい。お、光ってる。お、開いた。おお。お、なんか。何かが起きている。あ、開いた。あ、これ清掃の書ですよ。そこにあるのがそうなのか。うん。で取って。これで取る。はい。で清掃の書を取ってください。あれ。あれ。それは飛び降りても多分死なない。死なないかな。はい。これです。本当だ。あ、竜を手に入れる。そう。なんかこれこの装置がその清掃の書を読み解く装置らしいんですけど。今の読み解いて本に書いたって感じですかね。本に書いたっていうかドワーフたちがそれを研究してたんじゃないですか。これでクエストが進んだのか。二巻のデキソンに届ける。うん。とりあえずいいか。あれ違うね。セプティマスに辞書を返す、うん、今はめ出た辞書を返すのと、清掃の書を手に入れたからできそうに。じゃあ部長先やりますか。うん。あれ違うな。部長先にやりたいからセプティマスのとこ行きますか。はい。ということで一旦ここで終わりにしますかね。時間だし、うん、まあうまく取り返すことができました。特に何も見ずにね、うまくやり解けましたけど、決してウィキを見たりとかそういうことはしておりませんと思うので、ね、嘘はついてません。いわゆる予知夢というやつ。ということでね、最後まで、見ていただきましてどうもありがとうございました。あやさんもどうもありがとうございました。ありがとうございました。